桜に、なぜ小松なぐ、駒がいさめば花たち、これってあの桜の情景を歌ってるように聞こえるでしょ。あの駒っていうのが馬をつなぐ駒ですね。あの桜の木に馬をつないで、馬がこうやっていさめば桜がちらちらって散るっていう、これ違う、これ違うそうなんです。実際桜の木が女性で、その馬をつない、まあ、男女の、で男性がいさめば花が散る、女性がその悲しんでるわけ。そっちですか先生の感性、面白いですね。違う、男が違うでしょう。悲しんでるんじゃなくて、その喜んでんだ。そうです、喜んでんだ。それを思って聞くとまた違いますね。これ最後にじゃあ